はい、じゃあ見えるものが見えてくるっていうのはね、特にことわざとしてはないんですけども、今後30年とか50年経つとこの言葉っていうのはね、必ず言葉として、言葉だとして使われるようになると思いますよ。見えるものが見えてくるっていうね、これどういうことかわかりますかね。あのスマートフォンでいろんなものを検索しますよね。私に言わせれば検索結果っていうのは全部広告です。私に言わせればね。なぜなら検索結果の上位ランクに入ってくるものとか、すぐに表示させるものっていうのは、そこにお金を投入して目立たせるための対策をしてるんですよ。 SEO とかね、キーワードとかね、その他アドセンスとか、さまざまなアフィリエイトの仕組みを入れて、儲かるように儲かるように情報発信をみんなしてるんですよ。逆に言うと儲からない情報発信はほとんどね、する人はいません。素人の方がやってますけども、儲からない情報発信ね、それはそもそも検索にかかったりしないんですよ。すごく確率の低いことになってきます。そうなるとね、何が見えてくるものが見えてくるかっていうと、検索結果、ほとんどの人はこうね、いろんなものを調べてみるじゃないですか。私も同じように見るんですけども、ああここに広告が入ってるな、あこれも広告だな、これも広告だなっていうふうに見えてるものが見えてくるんですよ。それは私がアフィリエイトを極めたからなんですよ。どこに行っても広告です。これインターネットを使う以上、最初から最後まで誰かにお金を払う仕組みが入ってるんですよ。ですので今ね、スマートフォンをいじりながら何か課金すること、お金を払うことってもう皆さんあると思うんですよ。そのお金ってのは広告主に一部入ってますからね。じゃないとインターネットの仕組み成り立たないですから。なんでインターネットってタダで使えるんですかってことですよね。どの情報にアクセスするのも基本的にタダでしょ。私の動画もこれお金払って見てませんよね、うん、スマートフォンの契約料金とか払ってると思いますけども、でも私の動画を見るのにお金払ってないはずなんですよ。他の人の動画もそうです。でも発信者は儲かってるんですよ、はい、こういうところに広告出るでしょ。広告が企業から広告もらってますから、だから動画を作ることに専念しても暮らしに全く困ることがないってことなんですよね。これがだから見えてるものが見えてくるってことなんですよ。あの通常ね、見えないものを見ようとしてるんですよ。もちろん見えないものを見るってこともできますよ。でもそれよりも前に見えてるものをちゃんと見てますかってことをね、私は言いたいかなというところでございます。で今日は以上です。